まあ、試合で負けた時はすごく悔しくて気持ちを立て直すのがすごく大変だったんですが、まあ、結果として、銅メダルを取って、で今日はすごくもうすっきりしています。まあ、金メダルを目指していたので負けてからもう希望を見失ったんですけど、そこからあの姉妹とかあと周りの人たちに励まされて立ち直ることができて、もうそしてメダルを取るのと取らないのでは全く違うので、もう何が何でも死ぬ気でメダルを取りに行こうと思いました。今後のことゆっくり考えたいというふうに昨日おっしゃってましたけど、今はどんなお気持ちですかね。やっぱりまだ考えていないので、とりあえずオリンピック帰ってきてから日本で、まあ、みんなと話し合ってゆっくり決めたいと思います。4年後のブラジルはどうですか。ブラジルはちょっと無理ですね